こんにちは。今回ご紹介する商品はポテンシップの LED 懐中電灯自転車ホルダー付きです。商品構成です。こちらが LED 懐中電灯の本体です。そして付属品の自転車用ホルダーです。で、日本語で書かれてます取扱説明書です。 LED 懐中電灯は乾電池です。この後ろ側、ここをね、回します。はい、乾電池は3本別売りです。単4の乾電池3本使います。乾電池を入れました。はい、懐中電灯にセットします。はい、そしてこの乾電池のスイッチはここです。ここを押すと、はい、つきますね。もう一回押すと消えます。はい、これもう一回押すとこのように、フラッシュ、点滅が始まります。はいはい、これ SOS モードだそうです。でもう一回押すとまた、はい、点灯します。で、これここね、ずっと本体を伸ばすとこのような感じで、ズーム、ワイドの、切り替えがこれできます。はい、結構ね、光量はね、明るいかと思います。今明るいんでね、そうわかりませんが、夜なんかにはね、明るく光を発しますんで、特に問題はないかと思います。自転車ホルダーがありましたんで、取り付けてみたいと思います。はい、付属品のホルダーを自転車にセットしてみたいと思います。はい、このように、セットしました。では懐中電灯もね、セットしてみたいと思います。はい、このように、セットできました。ちょっと大きめではありますけれど、きちっとね、固定されてます。問題ありません。ここにね、ズームの印がありますけど、ここに書いてありますように、ずっと本体を伸ばすとね、ズームまたはワイド、ズームワイドに切り替わることができます。はい、自転車でも OK ですね。今回はポテンシップの LED 懐中電灯をご紹介しました。それではこの件で失礼します。この商品は Amazon で購入いただけます。詳しくは Amazon ショップでご確認ください。